先生、ねねちゃんがすっとんきょうな声を上げる。あ、どうしたの？マサオくんがいない。野々原さやねチャンネル始まるよ。おはねちゃん、野々原さやねです。本日も YouTube の再生ありがとうございます。本日はですね、前回に引き続きましてコラボ会です。イエーイ、イエーイ。今チケットが取れないと噂の怪談師、白谷渉さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。イエイ。怪異な世界の水先案内、怪談師の白谷でございます。よろしくお願いいたします。お願いします。はい、ということで今回は2回目ですね、コラボ。まあ、前回もお話しさせていただいたんですけれども、島田秀平のお怪談巡りと YouTube で島田秀平さんのチャンネルに私も出させていただいてるんですけれども、白谷さんも準レギュラーぐらいもう結構出演されていまして、でそこでご縁があって、私がもう熱烈にオファーさせていただきまして、私の大好きなこのクレヨンしんちゃんのホラー会を白谷さん風にお話ししてほしいというオファーを今回させていただきました。人類史上初だと思います。人類史上初ですか。今気づいた。急にプレッシャーに押しつぶされそうになっておりますけれど。ではもう早速お話ししていただきたいなと思います。はい、今回はですね、白谷さんに恐怖の幼稚園だぞという回を、お話ししていただくんですけれども、まあ、簡単にあらすじをお話しすると、しんちゃんたちが双葉幼稚園という幼稚園に通ってるんですけど、そこは、桜組、バラ組、ひまわり組と3組しかクラスがないはずなのに、ある日しんちゃんたちが休み明けに幼稚園に行ったら、桜組、バラ組、ひまわり組、そしてもう一個見たことがない部屋があったんですね。で、その部屋の中で起きる物語です。それでは早速白谷さんにお話ししていただきたいと思います。それでは白谷渉さんによるクレヨンしんちゃんホラー会、恐怖の幼稚園です。どうぞ。どなたも子供の時にあれは何だったんだろうなというような不思議な体験、一つ二つお持ちかもしれません。大人になって思い返してみると、ああ、それはどこかで読んだ本の記憶だったか、いや、はたまた自分がいつか無双した空想の世界であったかと。そんな風に落ち着いてくれれば結構なんですがね。中には、どちらとも取れない、異様な世界にさまよい込んでしまったことがある、なんという場合があるのかもしれません。まあ、ひょんなことで知り合った、風間さんという男性がおります。で、この方も、現在30代の、お勤めをなすってるって言ってましたね。もうお酒飲みながらでしたけれども。あ、そうだ。何ですか？白谷さん、怪談されてるんですよね。ああ、そうなんですよ。いや、僕ね、子供の時に、いや、もしかしたらそうじゃないかっていうことがあって思い出した。あ、そう。それってのはその心霊体験ですか？心霊体験っていうのかな？わ、思い出したら、あ、結構やばいですね。なんでしょう、気になりますね。教えていただけませんか？僕がね、まだ幼稚園の時なんです。ね、幼稚園の名前がね、双葉幼稚園っていうところだったんですけど、その日、夏休みだったかな。まあ、その園に通うのに、お迎えのバスがいつも来るんで、いつも通り、待ち合わせの場所で待ってましたらね、向こうから幼稚園のバスがこう、で、目の前で止まるまでよかったんです。覚えてるのはね、
窓際のところで当時仲良かった5人組がねこっち見てて、ああ久しぶりだなーなんて思ってたら目の前でパシューと入り口が、乗り口というのは運転席側についてございまして、その当時5歳だった風間くん、いつものように乗り込もうと思ってひょいと顔を上げると、あれ、いつも出迎えてくれるのは自分のところの担任の吉永先生という方なんですが、この日は別のクラスの先生。吉永先生は？と聞くと、今ね、お祭りの準備があって来れないから代わりに私なの。うん。読みれば、そう言った先生の向こう側にいる運転席です。いつもですと、ここの幼稚園で組長とあがなされております園長先生が運転してるんですが、見たことのない若い男性がうつむき加減にハンドルを握っておりまして、まあ後から考えてみると、もうその時ちょっと変だったんですよ。それで回そうかなと思って、そのまま乗り込んで、そのうちに園に着くんですけど、誰もいないんです。誰もいない。園ではね、お祭りの準備があって、それで僕のところの担任の先生はそっちの準備に駆り出されて来られないんだって、松原先生って言うんですけど、そのバスで一緒についてきてくれた先生。そうやって言ってたのに、お祭りの準備なんか、どこにもやってないんです。僕と、しんのすけっていうのと、ねねちゃんっていうこと、と、まさお、ぼうちゃんだったかな。いや、考えてみるとね、そのバスに乗ってんの僕ら5人だけで、早く降りなさいってせかされて、それで園庭まで出てみるんですけど、お祭りの準備してないどころかね、物音一つないんです。先生、お祭りの準備は？お祭り？うん。どうしたのかしら。まあまあ、早く中入ろう。え、うん。風間くん、なんとなく、二の足を踏んだところが、他の友達は、久しぶりの幼稚園ですからね。いや、きっと中にいるんだろうと、パタパタパタッと、建物のそばに近づいていく。ところが、この時、風間くんはあることに気がつきます。外から見て、その作りに何の違和感もありませんが、なぜだか、かつて知っているその幼稚園よりも、いくらか大きい気がした。それまでも嫌な予感がしておりましたから、風間くん、なぜ大きい気がするだろうと、今目の前で友達の背中を見ながら、その向こうに見えている教室の数を数えてみたそうです。桜組、バラ組、ひまわり組、ああ、ちゃんとある。え？風間くんの通っていた双葉幼稚園、教室は3つであります。いや、四つある。しんのすけ！ああ、びっくりした。なんだよ。入っちゃダメだ。なんで？なんか変だ。変だよ、今日。何か訳があったわけじゃない。うまく説明することができない。
けれども、今その静まり返った円の中には入っていけない気がした。ところが先生は、何言ってるの？早く入りましょう、と。大人の言うことには抗えません。どうしたんだと聞かれて、変だ。教室一つ多い。え？周りの友達は気づきがないようでした。それでも確かに一つ部屋が多い。すると、割と能天気な友人、しんのすけくんが、ああ、休みの間に増えたんじゃない？なんていうことを言い出しまして。そんなわけなかろうと思いますが、気になっております一つ増えたその教室の前まで行きますと、中からは賑やかな園児たちの声が聞こえてまいりました。ああ、じゃあ自分の気のせいだったろうか。中から賑やかな声がする。バスの中では自分たち5人だったし、他の生徒は先に来ているんだと思う。中に入ろうといたしまして、その取っ手に手をかける。中から楽しそうな笑い声や話し声。こうなりますと、久々の再会ですから、楽しみ半分。あ自分はちょっとぼやっとしていたんだろうかぐらいに思いながら、カラッと開けた瞬間です。中は明かりが落ちて真っ暗。今開け放たれた戸口から表の明かりが差し入った中は、いましがた子供たちがいた。その気配をだけ残して、机と椅子だけが、なんだここ。な、やっぱりここ変だよ。どうして？あれ？みんなどこ行っちゃったんだろうと、一人また二人と、教室の中にしっかり踏み、で最後松原先生まら、おかしいわねと言った時です。誰がいるわけでもないのに背後で。え？教室のドアが閉じた。これにはその場にいた皆が驚きましてね。なんだろう、変だ。先生たちもいない。あれ？他の友達は？はは、なるほど。久しぶり休み明けに出てきたから、自分たちのことを驚かそうとしているんだ。ずいぶん手の込んだことしやがって、なんとしんのすけくんですから。周りもなんとなくおかしいと思っていたでしょうが、認めたくない節もあった。いや、ついには松原先生まで、まったく手の込んだことして、みんなで探そうと言うんで、中に入っていきます。右を見ても左を見ても、人の気配がない。建物はそのままに、世界中から人が消えてしまったような孤独感。ああ、トイレは、一人がそんなことを言って、中のトイレを確認しに行ったとき、先生！ねねちゃんがすっとんきょうな声を上げる。どうしたの？マサオくんがいない。一緒にいたはずの友人の一人が、ぷっつりと姿を消してしまった。え？あら？どこ行っちゃったんだろう？みんな探してるのに。いない？なんと言っていると、そのうちねねちゃんの返事がない。あら？ねねちゃん？ねねちゃん？二人と姿が消えていく。いや、今ここにいたはずだ。かけていく足音は聞こえなかったと、はたと気づくとシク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 、泣き声が聞こえてきますのがこのトイレの個室の中。そこにいたのねと扉をカタンと開けますと、今目の前の洋式トイレの、その水たまりにポコッとあぶくが一つ。
パチンと外るとこういうねねちゃんの泣き声。嘘でしょ、ねねちゃんというとゴボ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 と水が吸い込まれていって、ついに声も聞こえない。どこ行っちゃったの？どこ行ったの？と思っていたとき、カッと激しい音が聞こえる。はっと思って個室を飛び出てみると、異様な音は天井から。見上げてみると、天井の一角が、めきびしっとひびが入ったかと思うと、その向こうから、いや、信じられないかもしれませんけど、逆さまになって、園長先生が、天井から？そうなんです。しかもね、石になってるんです。石、石膏で。先生の形そのまま、石膏に固まって、天井の裂け目から、ズボッと出てきて、驚いているうちに、知っている顔が、一人二人って天井から、みんな石になって、ぶら下がってきたんです。これにはいても立ってもいられない。先生！先生と言うと先生が頭を抱えて、あっ！とその場にしゃがみ込んだ。いや、こんな光景を目の当たりにすれば子供ならずとも、それは恐ろしかったでしょう。けれども、幼い風間くんたちからすれば先生が唯一の頼りです。先生が目の前で頭を抱えてパニックになっておりますが、その間にも天井は、メシ！メキ！バリ！先生！先生！先生しっかりして先生！とやっていると、やがて揺さぶっている先生の肩がわなわなと震え始めた。先生！先生！と言ったとき、震えがピタリと止んで、松原先生、ようやく表を上げた。顔を上げたその松原先生の表情を見て、風間さんは愕然とした。普段よく知っている、肌の綺麗な、美しいその願望は、微塵も残っておりません。肌はどす黒く、目は落ちくぼんで、よな形に口をひしゃげた。松原先生が風間くんのこと、焦点定まらぬ目で見据えると、お前も石膏にしてやろうかと、これで風間くん、ギャッ足元からグラグラグラッと揺れるような感覚に襲われて、起きなさい、もう朝よ、起きて、何ですか？夢です。夢？それはね、階段じゃないですよ。それは夢なんです。いや、びっくりしましてね。だいぶほっとしたような気持ちになりました。ものすごい生々しい夢だったから、起きてもしばらくは、どっちが現実か。それでも、うちのお袋がね、もう、園のバスが迎えに来るんだから早く支度しなさい。そしたら、僕の部屋出ていく際に、お袋がパッと振り返ってね、もうね、ちゃんと支度しない。あんた寝癖ひどい。え、寝癖？頭に手をやってみますと、後頭部の毛がぎゅっと逆立っておりまして、ああ、ひどいなと思ったとき、触れたその手のひらにザラッという感触が。夢じゃなかった。
彼の手のひらは細かく砕けた石膏の粉にまみれていた。本当ですか？ええ。もう一遍触ってみたんですけどね、後から粉が出てくるんですよ。それでも信じたくないですからね。いや、夢だって言い聞かせて、時間通りバスのお迎えのところまで行きまして待ってた。向こうからバスが走ってくる。嫌だな、夢と同じ光景だ。空の色まで一緒じゃないかと思ってたら、目の前でピシューカタン。松原先生、吉永先生は、今日ね、お祭りの準備があって、私が代わりに来た。このね、はい、今語らせていただいたお話、はい、夢だと思ったらその後頭部に粉があって、はい、石膏の粉じゃないんですけど、はい、僕自身も小さい時に実は似たような体験があるんです。白谷さん自身が、ご自身、あの全部話すと長くなっちゃうから、はい、そこのところだけお話しすると、はい、要するにこの世じゃのものじゃないなっていうものに、寝てる間その後頭部掴まれて引っ張り上げられたっていう体験があるんですよ、はいはい、で引っ張り上げられた直後に必死に振り払って明かりをつけて、はい、明かりついてみたら何もいなかったと、はい、でよかった夢だったって安心してたら、横で寝てた弟が兄ちゃん頭って言うんですよ。それでえって言って手をやったら、風間くんじゃないけれど後頭部の髪がこう逆立ってたのね、はい、で逆立ってたんだけど、ふっと触れた時にそのね、逆立ってる部分っていうのがね、こうなんていうのかな、全体がぐっと逆立ってないんです。あ、こうデコボコしてるんですよ。でこうやって確認した時に指の跡がついてるんですね。それで、あ、今あった出来事は夢じゃなくて本当だったんだと。で僕の場合はその必死にこう後頭部掴まれてたのを振り払ってる勢いで、枕の上に髪の毛がものすごい量抜け落ちてましたね。っていう体験があるので、今の怖いポイントはね、はい、大変その想像しやすかったんですね、僕はね。あ、実際に風間くんと同じ体験をされてるからこそ。そうです、風間くん大人になってると思いました。そう、ちょうど30年配かなと思って。そうですね、今その通りしてたら37、8ぐらいですか ね風間くん、大人になった風間くんからまさか体験談が消えるなんて。しかもちょっとこんなことやりながらね。そうそうそう。5歳の時を思い出して。そう、これ大丈夫かな、しんちゃんファンの皆さんに怒られない、本当に。いや、もう多分本当にこの話もやってくれ、この話もやってくれってコメントめっちゃ来るんじゃないかなと思って、白谷さん呼び続けることになるんじゃないかなって今思ってるんですけど。呼んでいただけるうちはもう何度でもあのお邪魔させていただきたいですけれど。いやー、すごかったですね。いや、でももう元々がすごい怖いですからね、2つともね。そうですね、だからもうあくまで白谷節で語るとこんな感じになるということで、優しい目でお付き合いください。あ、本当にさすがです、ありがとうございます。あと50本ぐらいあるのでまためっちゃあるじゃん。ぜひお願いします。ありがとうございます。はい、ということでですね、今回はですね、白谷さんとコラボをさせていただいておりまして、白谷さんのチャンネルの方でも私は実体験をお話しさせていただいております。白谷さんのチャンネル名お願いします。はい、白谷の世界、白谷怪談というお話チャンネルをやらせていただいております。今度さやねちゃんにも2つ出ていただいて、必聴必見でございます。はい、ぜひご覧いただきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。お願いします。もう今8万人ぐらいいらっしゃるんですよね。ありがとうございます。はい、でも年内10万人いけるんじゃないですか。そう、いつ始められたんですか。あ、僕はね、でも長いんですよ。もう丸4年は経ったと思います。そうなんですね、5年近くになるんじゃないですかね。でもずっと YouTube で同じ形で、ずっと同じスタイルで。何本ぐらい話されてるんですか、合計。生配信を除くと168話上がっております。すごい。それは視聴者さんからいただいたお話とか、うん、
白谷さん自身の実体験も全部含めて。そうです、すごいです。しかも1本30分とかですよね。長いんですよね。もう皆さんぜひ絶対に高評価、そしてチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。お願いいたします。概要欄に貼っておきます。ということで白谷さん、今回はコラボ2回も本当にありがとうございました。ありがとうございます。それでは今回もいいですか。なんだっけ、じゃあそういうことで、そうだね、そうだね。はい、ありがとうございます。それでは皆さん最後まで見ていただきましてありがとうございました。ありがとうございました。じゃあそういうことで。